はい、ゴッチャさんです、まず薬をあげる前になでなでして落ち着かせます。でまずは目薬が、ミスター、ほい、入った、ほい。これも最初は大暴れ。今は結構おとなしめですけど、もうああやって抱っこするのがうちの子嫌いみたいで、大暴れ。目薬入ったね。で目薬1個これ1000円するんですよ。保険効かないんで。高いんで本当失敗したくない。一時期目薬4個出されて目薬だけで4000円かかりましたからね。4000円、やだ。美味しいものすごい食べれる。ちょっと映ってないよこっちゃん。まあでもしょうがないですよね。かわいいんで。あーやだやだやだ、あーやだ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 。いいの、こっちゃんにはつい見ついちゃいますよ。やだ、あー袖に入る。こっちゃさんこれはね入らない。このリラックマパジャマはね袖が狭いんだよ。はい、無理です、無理です。行く、まだ諦めない。行く、袖に逃げたい。穴があったら入りたい。入った、感じになっちゃいます。こっちさん、ちょっと無理だよ。ちょっと無理だよ。無理。お尻出ちゃってる。無理よ。このリラックマパジャマは無理。諦めよっか。諦めよっか。出よっか。ね。いないの。これは私の腕がなければ入るよね。紅茶さん、紅茶さんが紅茶さんの袖の中に。無理だよ。無理よ。はい、無理だから出よ、出よ。よいしょ、カメラあっち、はい。無理でした、無理でしたね。こうやるとね、こうやるとほら、うんって言いながら、ぎゅって言いながらうんって言いながら、すごい力みながら、力みすぎてうんちしちゃうっていうね。入ります。無理だよ、お尻汚い。あ、ごめんなさい、モザイクしておきます。年取ったらもう汚くなりましたね、うちの子。紅茶さんだけなんですけど下痢が多くてうんちの上に乗っかっちゃう。はい、でバッチくなっちゃう、黄ばんじゃう。はい、この時期はお風呂にあんまり入れないんで。あ、出てきた。しょうがない、よいしょ、しょうがないね。無理だったね、無理でした。でこれやられると私モルモットアレルギーなんでジンマシンがめっちゃ出るんですよ。モルモット飼ってるのにアレルギーってどういうこと。次は飲み薬ですね。成長剤です。これも高い。いくらだったかな、この容器半分で3000円ぐらいした気がします。じゃんじゃーん、ピントが合ってない。でこれを朝と夜にあげてます。最初はすごい嫌がってたんですけど、もう今では自分からちょうだいちょうだいって言ってきます。薬漬けですね。美味しそうに飲む。もうこれは抱っこいらないぐらいすんなり飲みます。
可愛いでしょ、リラックマ。クマ。ね、お友達ね、紅茶ね。これ。お友達。何？これポッケになってるんですけど、浅くて iPhone とか入れるとボトンって落ちるんですよ。持ち帰るか。ね。帰ろう。ご視聴いただきありがとうございました。またお願いします。よっこいしょー。